こんにちは、体の枝10万円勝負です。今日は2021年の6月7日っていうにはちょっと厳しいですね。8日の6時14分ですけど、見ていきたいと思います。現在のエイドアップコインの値段は 175.95 と、あれれれっていう感じですね。ちょっとチャート見てみますね。はい、こんな感じでこの30分ぐらいで急激に185円ぐらいから175円に落ちてます。ちょっと全体を見てみましょう。はい、これ4時間足で6月に入ってからなんですけど、一旦200を超えてこう落ちてきてるということですよね。この175円ぐらいっていうのがどんぐらいかなっていうふうに見てみると、ちょっと気持ち悪いですね。なんか、ここで安値をつけて、なかなかね、ちょっとこの辺でだんだん上がってきてくれるのかなと思ったけど、ちょっと弱いと。じゃあ他のコインも含めて見てみましょう。はい、これ他のコイン、ビットコインからイーサリアムから全部同じように落ちてますね。はい、5% ぐらいですかね、お調べてみますと。はい、じゃあこれがね、いつ復帰するかと、また復帰の形がね、どこから変わってくるかということでね、ちょっと今日は一日そういう見方になるんじゃないかなと思います。ではツイッターの方見ていきたいと思います。はい、まず IOHK ですね、嬉しいニュースをお届けします。日本語サポートが追加されました。必要な情報を素早く簡単に見つけていただけるよう、今後もウェブサイト全ての面において改良更新を続けていきます。もちろん皆様からのフィードバックも大歓迎ですということでね、IOHK のサイトを見ていきます。はい、こちら IOHK のホームページですね。テクノロジー研究概要ブログということで、自動翻訳とかしなくても日本語でいけちゃいますよと。こちらが、英語と日本語しかないですね。で、宮武さんが IOHK の、社員になったっていうんですかね。IOHK で、日本語をこれからね、どんどん日本で広めていくために力を入れているということで、それもあるんでしょうね。はい、ちょっと何もなかったんで出してみますけど、はい、しっかり翻訳されてますね。はい、今、アトラプリズムのとこ来ちゃったら、そこはまだみたいですね。はい、ブログのところは、これ、ナルボス、これ最近の記事ですよね。6月2日ということで、これはしっかり日本語になってますね。他の古い記事もいっぱい。はい、日本、もともと記事は、あったのか、フォーラムとかにも載ってましたしね。はい、じゃあちょっと戻ります。はい、榊原さんです。体の間でも NFT アートが盛り上がっていますね。そんな中でプール PM にてアート画像を立ち並んで、フラッシュのようにマウス操作可能なコンテンツ、素人私の目線が出現、その仕組みを BTBF さんが解説してくれてます。アート画像 NFT の仕組みもわかる、すごく勉強になる内容ですと。昨日ちらっとね、お伝えしたんですけど、すごい反響というかね、みんなすごいいいって言ってます。はい、この BTBF さんがね、オンチェーンに刻まれた JavaScript NFT SPO が徹底解説っていうことでね、はい、はい、この HFOT 暗号戦線 3.0 さんですよ。わかる、なんとなくだがわかるぞと、プログラミング無知だがなんかすごいのわかるぞ、初心者にもわかりやすい解説ありがとうございますということでね、はい、はい、猫田さんですね。久しぶりに興奮する動画だ。ファインまでコーヒー飲みながら見てたけど、家帰ってパソコンで見るわい。ということでね。ナップさんも。はい、朝日さんも BTBF さんの解説動画を見て初めて凄さがなんとなくわかりました。この NFT を作った方の技術もすごいですね。動画見なければ素通りでした。ということでね。はい、素晴らしいですよね。はい、コインポストです。全文、ビットコインの法定通貨検討、エルサルバドル大統領のスピーチを日本語で読むと。はい、カンファレンスの登壇内容として全文出てますね。中南米に位置するエルサルバドル共和国のナジーブ・プケレ大統領がビットコインを法定通貨として採用するための法案を議会に提出する方針であることが発表された過去最大級のビットコインカンファレンス、ビットコイン2021。内容は瞬く間にツイッターや、などの SNS で拡散されたが、スピーチ内容は英語であることから日本語で全文で読んだ方も多くないかもしれない。今回コインポストではビットコインに関して歴史的なスピーチになる可能性のある本内容を全部日本語化したと。ありがたいですね。ただこれはストライク・ジャック・マーラーズ CEO ということで、
今日は国家のためのビットコイン、そしてビットコインがもたらす自由と金融法説について話したいと思います。ということで、まあ、この方の、今この背景ですよね、今の連邦準備制度、まあ、ドルの政策によって中南米の国が、まあ、インフレですね、インフレ、まあ、円もそうですけど、そちらのインフレによって中南米が影響を受けているみたいな話から始まっていて、でエルサルバドルでは、その影響を受けてますよということで、さらに行くと大統領の登壇ということになりますね。ここちょっと見てみますかね、それではエルサルバドルのブケレ大統領をお迎えしたいと思います。大統領、素晴らしいアイデアは美しく大きな力を持っています。しかし特にアイデアは危うい部分もあります。私が子供の頃、未来は可能性で満ちていて楽しみで仕方がありませんでした。しかし今は先行きについて誰に聞いても核戦争、気候危機や飢餓、疫病などが、上がることが多く、希望に満ち溢れているとはとても言い難い状況です。我々は自ら、自身の将来を築くことができるという美しいアイデア、そして人類は考えつくことを実現できるという考えを守ることができなかったのです。人類と他の生物の最大の違いは人間の独創性にあると思います。エルサルバドルではこの考えを取り戻し、未来のための国をデザインしていくために尽力しています。我々の長所を生かしつつ、世界中の歴史や素晴らしいアイデアを用いていきます。ビットコインはこのようなアイデアの一つです。このようなことから私は来週ビットコインを法定通貨として認める法案を議会に提出します。短期的には雇用施設や経済システムから切り離されてきた国民の金融保説の提供につながります。中長期的な多くの人々の生活の質、そして何百万人もの未来を向上させますと。で、また話が戻るかな。それでは法案の中で私の好きな部分をお読みしましょう。続きか。はい、好きな部分。各国の中央銀行からはエルサルバドルの経済に害をもたらしかねない行動がますます顕著になっている。このような中央銀行のネガティブな影響を最小限にとどめるためには、中央銀行により発行量が管理されず、客観的かつ計算可能な基準でのみ変化が加えられるデジタル通貨を認可する必要があるということで、いいか、まあ、こう続いてますけど、そうですね、まあ、CDBC じゃなくてビットコインというところがミソですよね。あの CDBC は事例が、まあ、カンボジアはじめいくつかありますけど、すごい、まあ、小国、確か何百万人って言ってますけど、600何十万人って、どこかで言ってたので、やっぱ小国なりのね、本当に、まあ、中南米っていうと本当にアメリカはじめ大国に振り回されてるっていう感じが、やっぱり知らない人でもね、なんとなく雰囲気は分かると思うので、やっぱり独自の困ってることとか考えてる内容がね、こうあるんだろうなっていうふうに思いますので、ちょっと見ていきたいと思いますね、これからも。はい、加納さんです。エルサルバドルのニュースを受けて取材していただきました。ぜひご覧くださいと、コインポストが、このね、ビットフライヤーの加納さんを招いて、今のエルサルバドルの話のインタビューですね、はい、ビットコインは法定通貨に重要性はということで、これは、見とくといいかなと思いますけど、まあ、さっきの記事の方が大事かなと思います。はい、さらにさらにコインポストなんですけど、南米パラグアイの議員、ビットコイン導入を示唆ということで、こちらも言います。はい、南米パラグアイが仮想通貨導入を示唆。南米パラグアイのなんとか議員が暗号資産ビットコインの導入検討を進めている可能性を示唆した。ツイッターで、以下のように述べたと。我が国パラグアイは新たな世代とともに前進していく必要がある。今こそ我らの時代だ。世界を前にパラグアイを革新すべく、今週新たな重要プロジェクトが始まると。はい、現時点ではエルサルバドルのようにビットコイン法定通貨化を目指しているかどうかを含め、詳細は明らかにされていない。6日に中米エルサルバドルのブケレ大統領がビットコインを法定通貨と認めるための法案提出を表明。歴史的な動きとして世界中の関心を集めた。コロンビアやアルゼンチンなどハイパーインフレや不安定な経済情勢を抱える中南米諸国では、自国の法定通貨の価値崩壊に対抗する手段として仮想通貨の普及が進んでいる。仮想通貨分析企業のレポートでは、20年9月時点で年間の仮想通貨の国際送金における利用が活発であると、確認されていたと。レジャーな議員がツイッターでアイコンにビットコイン支持派を示すレーザーアイを格好を加えている点も注目された。過去には上場企業として最大の BTC 保有
数を誇るマイクロストラテジー社のマイケル・セイラー CEO や米国版マネーの虎と称されるシャークタンクの司会者ケビン・オレアリー氏も同様の加工を行っており、21年2月頃からクリプト界隈で流行していると。はい、この気持ち悪いまあ気持ち悪いっていうのは僕の感想ですけど、こういうやつですね。はい、ペイパルの話もできますね。ペイパル社と仮想通貨、今回ハッシュタグで示唆された米国の送金決済大手ペイパル社は仮想通貨に対して前向きな姿勢に定評がある。20年11月には米国居住者向けに仮想通貨の売買サービス提供を開始、期待以上の反響を記録し、4月末には同社の CEO は仮想通貨サービスの需要が当初の予想の数倍以上だったとコメント。この方は売買サービス以外でも金融包摂の観点からも仮想通貨や CBDC、中銀デジタル通貨を高く評価しており、将来的には仮想通貨の決済にとどまらず、スマートコントラクトなどを導入したトランザクションなど、基本的な取引からそれ以上の価値を提供できるシステムを示唆していた。その後、5月上旬には関係者の話から、ペイパル社が独自のステーブルコインを発行を検討していることが判明した経緯があるということですが、まあ、CDBC じゃなくてやっぱビットコインですからね。はい、まあ、ビットコインにしてからもいろいろ問題が出てくると思いますし、ただまあ、エイダファンとしては、まあ、まずはね、ビットコインがここだけ、これだけ注目を浴びてもらって、やっぱ彼なのかなという大きな流れをね、待ちたいなと思います。はい、では値段に戻りまして、175.74 ですね。14,012.9×175.74 で元本が10万円ですので、計算しますと、236,2627円のプラスということで、パーセンテージですと、2362.6% のプラスということになりました。今日もご視聴いただきましてありがとうございます。失礼いたします。